ISU 世界フィギュアスケート選手権2013カナダロンドン大会女子シングルのフリースケーティングをお送りしています。ここからはグループ2です。第2グループ最初に滑走を行うのはスペインの選手、21歳のソニア・ラフエンテです。6年連続6回目の世界選手権です。彼女はオリンピックをもう一度経験しています。バンクーバーオリンピックは22位という成績でした。この大会ショートプログラムは16位です。プログラムはウエストサイドストーリー。ショートプログラムはねほとんどミスがありませんでしたから ね、 そうでしたね。あの全体にうまく滑ってましたよね。ジャンプがダブルになりましたね。エッジも変わってるんじゃないですかね。トリプルループからダブルトーループ。6回目の出場、スペインの21歳ソニア・ラフエンテでした。まあ、あのショートの時と比べて時間も長いですし、それと同時にあのジャンプの質的な部分も
割とこう目立つようになるわけですね。で彼女の場合はジャンプがやっぱりクリーンなジャンプっていうタイプじゃないんですね。ギリギリにやっているっていう感じになりますから、はい、質的な面での評価っていうのはどうしても高くはならない、うん、でそこにやっぱりちょっとミスが出てくると全体としてやっぱり評価が下がってしまいますよね、うん、まあなんていうんですかね、まあ、こういうウエストサイドみたいな曲っていうのは皆さんよく分かってますし、はい、それと音楽的な雰囲気もよく皆さんね、理解しやすいわけですから、はい、その感じがやっぱりうまく出てるかなっていうともう一つなんですね。そうですね、はい、まあすぐにこう映画なんか見てた人はと頭の中にですねそういうイメージがやっぱりありますから、曲のイメージと滑りとかうまく一致しているかなっていうとちょっと残念ですね。やっぱりジャンプを降りた時にランディングの時に絶えずきちんとしたポジションが取れてないんですよね、はい、やっぱ腰が折れてたり、それからやっぱりキープがきちんとできてなかったりっていう、まあなんて普段はできてても試合になるとなかなかうまくいかないっていうのがもうみんな悩みの種なんですけどね、はい、このフリーに関して言えばショートに比べたらやっぱりそういうコントロールがうまくいかなかったですね。今年のヨーロッパ選手権では7位という成績を取りました。なんていうんですか、一月ぐらいの間でねやっぱり同じような形の結果を出すっていうのはなかなか難しいですよね。そうなんでしょうね。得点です。シーズンベストをかなり下回った数字となっています。 87.22 です。トータルで 139.66 です。滑った中での第5位、順位を落とした形になってしまっています。ショートプログラム16位だったスペインのソニア・ラフエンテでした。